2投目これ決まった。さあ2点差 4.2 秒です。ラストプレーデーミス、中山プッシュ、ロングスローは決める。すごい勝利、これは中山、ただビデオ判定には入ります。ブザーが、ブザーよりも先だったかどうかの判定には入りますが、決していません、判定はまだ決していません。見た感じはシュート前に見えるので、そうですね、シュート後のブザーに見えましたが、VTR リプレイ検証を行っています。こちらも見ましょう。ちょっとこれ明確に分かりそう。これでは分からない。あ、でも全然前ですね。まだ残ってる、はい、入るぐらいですもんね、はい、そうですね。いや素晴らしいカウントです。おお、中山出血しながら、中山勝利のブザービーター。いやすごいもの見ましたね、これ、この人は神奈川東海大相模高校出身。いや、ものともせず出血、中山スリーポイントです。いやすごいものを見ました。87-86のスコアで秋田ノーザンハピネッツが勝利を収めました。山口さん、いかがでしたか。いや、もうね、言葉出ないですね。素晴らしいファイトですよ、秋田ノーザンハピネッツ。4クォーター34点取ったんですね。すごいですね。いや、最後もちろん素晴らしかったんです。それに、いや、もうそもそもそうですね、この10分間での戦いですよね。秋田ノーザンハピネッツからご来場の皆様にご挨拶です。いやチームとしてはどんなところ明日良かったですか。いや、もうとにかくもう最後までファイトし続けたっていうところ、まあベンチの選手も含めて、まあそうですよね、タフな戦いをまず続けられたっていうところですよね、はい、前田健三ヘッドコーチも今、いや信じられへんなと絶対大阪弁で言ってましたね。いや、古川のそれぞれの声かけというのも聞いたんでしょう。このプレーです。これが入りますよね。すごい。ぜひぜひ各社の皆さん、今日のスポーツニュースにご利用ください。わー、宇都宮ブレックスを迎える戦い、キャプテン中山拓也のこのスリーポイントでした。いやー素晴らしいフィナーレが最後に待っていました。今日最初のスリーポイント成功なんですね、中山選手。そうですよね。